体中の皮膚に不思議な黄色い突起が現れたら、それはもしかしたら男性繊維性火性黄色腫かもしれません。これは体内の男性繊維が異常に変性して起こる希少な疾患で、主に肌や目、血管に影響を及ぼします。皮膚には小さな黄色い斑点が現れ、触ると硬いのが特徴です。さらに視力の低下や血管の問題を引き起こすこともあります。はっきりとした原因はまだ分かっていませんが、遺伝的な要因が関与しているとされています。治療法は確立されていませんが、早期の診断と適切な管理が症状の悪化を防ぐ鍵となります。